坂口くんと釘宮さんのブックトラベラー。皆さんこんばんは、坂口大輔です。皆さんこんばんは、釘宮理恵です。坂口くんと釘宮さんのブックトラベラー、この番組は仲のいい2人がまったりラジオをやりたいねということで始まったラジオ番組です。はい、ということで本日6月27日、はい、27日ですね。はい、ちらし寿司の日です。知らんかった知らんよななんでもこの日が岡山のちらし寿司バラ寿司が生まれるきっかけとなった備前岡山藩主池田光政の命日であることが由来だそうです。お誕生日じゃないんだ命日の方が命日なんだね。なかなかね、当時って青年がなかなか分かる武将も少なかったりしますけどね。でもまあ江戸だから分かったりするのかなということで命日でございます。はい、ちらし寿司は地域によって具材が結構違うそうなんですが、うん、どうですか、クリミーは、うん、ちらし寿司ですか、あるもの入れてたって感じなんですか。なんかうちなんかなんとはいえ あの母が関西出身なもので、そうね、うちはね、記憶にない。あー、え、おひな祭りの時とかちらし寿司食べません？食べた記憶あんまりないんだよね。でもちらし寿司に何が入ってたかって、卵と、レンコン、ああレンコンね、ぐらいしか私も覚えてない。あと甘い椎茸かな。ああほらもうその時点で俺食えねえもん。あ、そっか。そうそうそう。学校給食とかでもちらし寿司出たことあるんだけど、ああ美味しかった。俺は食べられなかったから、そっか、うわー椎茸だーと思って。あとかんぴょうとかね、かんぴょうね、ちなみにですね、はい、西日本でちらし寿司といえば、酢飯の上に錦糸卵を散らし小さく切った高野豆腐やかんぴょう、エビなどを具にしたものを指すそうです。エビね、入ってるよね。一方東日本のちらし寿司は、酢飯の上に生魚や錦糸卵などの具を並べたものを指すそうです、あお寿司屋さんの方のちらし寿司 ね、このちらしは俺は食べられますよ。おお、椎茸ないもの。確かに、でもね、そうですね、そう思って食べたら、ご飯に椎茸が混ぜ込まれてるのがあってギャー見た目ではわからないと。あ、でも確かに西日本の方はちょっとおやつ感覚かもしれないですね、ちらし寿司。甘いもんね、具とか、でもサブちゃんが CM してたのは西日本だよねきっとね。サブちゃん北島サブちゃん、え、ちらし寿司、ちひらしっていうやつ、混ぜ込むだけの、あの、あ、ちらし寿司の方向的 なんかあったような気もするけど、あれがね、僕のちらし寿司のイメージだから食べらんないですよやっぱり。なんかちらし寿司って会社の名前言っていいのか分かんないけど、桃屋のなんか 元みたいな、ありません？あったあったあった。その方がなんか覚えてるかも。何しろ入れて混ぜるだけ的なやつじゃん。そう世のお母さん大助かりの、大助かり、ただ俺は大泣きっていう、カレーにしてくれよなんだよちらし寿司ってっていうね、あれですよ。ということでちらし寿司の日なのでね、食べちゃって雑な締めさて今回は、天下統一お取り寄せグルメ旅をお送りします、はい、このコーナーはいろいろな都道府県から歴史あるさまざまなグルメをお取り寄せし、実際に食べてみて旅行気分と歴史を味わうコーナーです、旅屋さんありがとう、ありがとうございます。ということで前回は島根県の東水園さんの出雲抹茶ショコラテリーヌでした。美味しかった。濃いとても美味しゅうございました、一応ね、47都道府県統一する予定ですよ、まだ47分の8なんで。あ、でも順調に来てますね、着々と来てますよ、もう、8分の1度の、なんだそれ、ちなみにこのお取り寄せグルメコーナーなんですが、100年以上の歴史を持つ店舗を紹介している老舗食堂さん全面協力のもと紹介していきますね。ありがとうございます。よろしければ老舗食堂さんのホームページもチェックしてみてください、さあ今回紹介するのは1913年創業、三重県鈴木康生さんのドリンクスマックスマックです。ということで日本初の自販機売りのサイダーを開発 したなどユニークな飲料メーカーである鈴木康生さんは、1968年にコカ・コーラなどの外資系ドリンクの流入に対し対抗する術が必要だと感じスマックを開発したそうです、コーラ対策ですよ、当時爆発的人気を誇っていたクリームソーダを瓶詰めするというコンセプトで開発され、一時期は全国33メーカーが発売する国内市場を席巻したドリンクだったそうです。これはわからないね、すごい。現在は開発元の鈴木康生さんと、佐賀と広島のメーカーの計3社でのみその味が守り続けられているそうです、
そんなスマックですが、昨今の昭和レトロブームの結果、うん、再ヒットの兆しが出てきてます。なんと地元では焼酎のスマック割り生きがいの、うん、大人という大人も楽しんでいる飲み物ですよ、うん、と、うんうんうん、キャッチコピーは、うん、クリームのささやきということで目の前にございます、はい、クリームのささやきが、はい、わー、確かに本当にね、あの入れ物瓶自体もレトロだし、うんうん、このステッカーっていうのシールもすごい、ね、あのレトロで可愛いんですよ。手作り感っていうかね、なんかいいよね。クリームソーダスマックゴールドって書いてある。スマックゴールド G あれこの開ける感じいい ね、スマックですよ。いただきます。いただきます。わーすごい、なんか懐かしい子供の頃のさ歯磨き粉みたいな匂いがする。なんかメロンの匂いだよね。メロンの匂いね、うん、わあ、なるほど。おいしい。これめっちゃおいしい。好きだわ。確かになんかアイス入ってる感じの味する。そうね、うん、うっすらそういうイメージになるね、うんうん、決して入ってるわけじゃないんだもんね。そうですよ、だって瓶だもん、うん、瓶だもん、うん、おお。だし練乳、だし練乳、加藤だし練乳が入っているから、もしかして、いやなんかさ、この原材料もさ、うん、なんかもう昔から日本にありましたよみたいな感じのものばっかりですね。蜂蜜とかね。これはね好き。ね、美味しいね。もうなんかちょうどいいわ。うん、これいいわ。サイズ感もいいですね。これはね 180ml です。はい。はい、ただもう500ガブ飲みできますわ。普段コーラ飲んでる人間からすると全然もう日本製負けてないっすよ。うんうん。あーうま、おいしい、うん、になるわ本当。そんな中メールいきますよ。はい、炭酸飲んだとメールいくってね綾瀬さんからです。はい、先日出張で仙台へ行ったのですが、うん、新幹線で食べた極仙炭火焼き牛タン弁当という駅弁がとても美味しかったです。うん、お肉好きのお二人におすすめです。紐を引っ張るとお弁当があったかくなるのでほかほかで食べられるところもポイントが高いです。はい、お二人はそれぞれ新潟県と熊本県のご出身ですが、うんうん、それぞれの県の代表的な駅弁ってありますか？その他印象に残ってる旅行先のご飯などありましたら教えてくださいということで。なかなか地元って分かんないじゃん。地元の駅弁逆に食べれないですよね。そう、地元で買わないからね。うん、あの私特に熊本は、うん、あの車が中心だったので、あ、そうかそうか、逆に熊本からもう県外に出るっていう時ぐらいしか駅弁買うような電車に乗らなかったんですよ ね。新潟もそうよ、うん、車がメインだから、うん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 、だから駅弁買うってなると、うん、東京出てきてからかも。あーね、そうかも。ちょっと地方に行きますよ、うん、みたいな時に何買おう。いやでもその時にさ、この牛タン系のさ、うん、あの紐を引いてあったかくなるやつは、はあ、ようちゃんがやってたってようちゃんがやってたよこの紐っていう気持ちで買っちゃいますよね。あれね美味しい ね、うん、ね、あったかくなって。あと子供の頃の憧れの駅弁はイカ飯っていうの、うん、あのほら私詰まってるものに憧れがすごいのでなんていうのかな、あのほらみちみちに、そうだから餃子とかさ、 あのシューマイとかギュンってなってる、そうくるまれてるものになんかロマンを感じちゃうタイプなんですよね。よくわかんねえな。だからイカ飯もイカの中にご飯を詰めたんですよロマンってなんか、ね、感じるんですよ。北海道の森駅ってまだあるのかな、うん、いろいろね最近あれ、うん、でも駅弁そのものはね残ってますもんね。うん、うんうん、そうそう、僕もあの、うん、うちの父親が単身赴任で石川に行ってた時に、うん、石川から帰ってくる時にあの富山に寄って富山のマス寿司を買ってきてくれるのがすごい楽しみ。僕マス寿司大好きなんでね、いただきましたよ。うん、さあということでお便りありがとうございました。さあこの番組では皆さんからのお便りお待ちしております。テーマメール、2人への質問、メッセージ、皆さんの身の回りで起きた出来事などなど何でも OK です。ちなみに現在募集しているテーマメールは皆さんの効果を教えてです。うちの学校にはこんな歌詞やワードがあった、うん、青木くんの学校ではこんな歌詞を入れてほしいなどのメールをお待ちしております。次回作に入れてほしい設定やアイディアも募集中。うん、メールアドレスです。すべて小文字のアルファベットで sakakugi@obc1314.com sakakugi@obc1314.com です。はい、ツイッターでもこの番組のことをぜひつぶやいてください。はい、ハッシュタグはシャープ sakakugi です。うん、番組公式ツイッター
Twitter も、フォローお願いします。はい、ID はアットマーク坂くぎアンダーバー OBC です。募集メールや番組放送告知などもツイートしていきます。そしてここでお知らせです。現在初の番組グッズオリジナルのブックカバーが発売中です。ネイビーのレザー生地で内側には番組ロゴの入った高級感のある仕上がりになっています。詳しくはラジオ大阪 V ステーション公式ショップをご確認ください。さらにアニメハック公式 YouTube チャンネルとニコニコチャンネルプラスでは毎月1回生放送を行っています。月額490円のチャンネル会員になっていただくと番組を約60分間のフルサイズでお楽しみいただけます。こちらも合わせてよろしくお願いします。それではまた次回の坂口くんとくぎみやさんのブックトラベラー、略して坂くぎでお会いしましょう。お相手は坂口大輔とくぎみやりえでした。